お待たせいたしました。お待たせしすぎたかもしれません。昭和最後のエレモト氏、村西徹でございます。よろしくお付き合いのほどお願い申し上げます。ナイスですね。あれやったよ俺。おつまげに。遅れてるなっすよ。遅れちゃったよ。申し訳ございません。はい、3回ですよ、はい、もう編集長のこの音を聞くとね、はい、女性たちは足の付け根がねしょんべん状態、はい、もう女殺しの笛と言われておりますから、はい、もうすぐね、はい、あの伝説相談の本も出るんで、はい、ああ嬉しいですね、はい、まとめてるまとめてるね、はい、ありがたいです。はい、ということで新潮社から何ですかその漫画っていうのは。あのね、はい、村西徹伝というやつで、お、徹伝、4月の頭に漫画のシリーズが出て、はい、で例の全裸監督のやつも新書、はいはい、新書のからあの新潮文庫になる文庫になるね。あ、こっちもまた別にすごいね。あれでも厚い本だから文庫だよ ね、大変だ。結構ね、うん、盛り上がっていくような感じですね。いいですね。それはでまた大体5月6月ぐらいの時期にシーズン2、はいはい、全裸監督の公開がありますからね、うん、あれはもうみんな楽しみにしてます。あ、嬉しいですね、はい。もうシーズン1のエピソードを見てもうお腹いっぱいですけどね、うん、何やるんだって思うんですけどあれだけあって、はい、まあ、山ほどあるんですよもうよくぞ生きてたなと思って、ね、本当ちょっと髪の毛がですねちょっとあのすごい乱れてしまいました。はい、ちょっとね、はい、雨の中来ました。申し訳ございません。はい、バイデンですけどね、はい、就任しちゃいましたね、ついに。しましたね。うん、はい、でも、デラウェアで、出発するときに、はい、うん、ちょっと泣いてましたよね。あ、おお、なんか環境を待ってるか、はい、大丈夫かと思いますけど、ね、だからこれあんなことで泣いてて大丈夫なのかなと、はい、私は思いました。はい、で、産経出版の瀬尾さんは、うん、あの人に核のボタンを持たせていいのかと心配してましたけど、まあ、トランプも大丈夫かって最初言われました、ね、まあ言われましたけどね、はい、別の意味で大丈夫かっていう、はい、感じでもありますよね。さすがにあれですかね、はい、もうトランプも今ちょっとおとなしくなってしてますけど、はい、まだまだでも分かりません。今度トランプ党を作るとかいう話もありますからね。そうですね、愛国党とかっていうのを作るっていう話も出てますね。はい、ちょっとまだ目が離せないところではありますね。今回この議事堂に入った一般のね、はい、トランプ支持者の人たちっていうのは今全部なんか遊びでね、うん、入って自分でこうスマホで自分で飛びながら喋、りながら入ったんですよ、うん、だから遊びの感覚で入ってるんですよね、うん、だからでも自分で写真も撮って動画も撮って、Facebook にアップしてるんだけど、うん、もうテロ行為に近い行為として議事堂に入ったんで、うん、FBI が捜査してるんですよ、うん、でもうまあ僕の、地政学をやって奥山さんが、はいはい、FBI ですよと、うん、FBI に追われるやつって和田さん周りにいますかって言われて、うんうん、あ、一人だけいるといや私はすぐ捕まったんで終わりの寸前じゃん。終わりの寸前じゃないですよ。すぐ捕まっちゃったといらっしゃいませって言ってねまだメロディーが1曲しか流れてないのに 3番目歌っちゃったみたいなねもう早いんですから見た瞬間にこんな近くにだって私はね私の場合は45口径をこれに突きつけられましたからね、はい、ああそうですかそういうのはフリーズフリーズと私はそれフリーズって聞こえちゃってねフリーズ何言ってんだろうと思って私に対してこんな何すりゃいいんだろうって、ね、フリーズフリーズってそれはフリーズって言ったんだよね。全裸監督のまんまでしたかもね、はい、映画のね最後のところですけれども、ね、はい、びっくりしましたけど、まあね、はい、FBI に追われたっていうね、あれですそうか、身近にいたか、いるってのいいですね、はい、近くにいますか、近くにいるって、はい、それも370年っていう、はい、あの国はね、平気でやるんですよ、そんなこと、はい、そうですね、ありえないでしょ、はい、370年って恥ずかしくて、はい、なんか人間の寿命は何年だと思ってんだと、せいぜいね、100年にしとけって言うんですよ、これ370年いっちゃうよ、それでないと気が済まないとね、そうですね、おかしいよね、はいはい、いや、本当ですよ。はい、ただやっぱりはい、トランプさんじゃないけど、まあ、例えば裁判でも何でもそうだけど、はい、当時の私の弁護士も言っておりましたけど、はい、アメリカというのはフロンティアスピリットの国だから、うん、戦わなきゃダメなんだ、うん、な最後ね、ファイトしないと、うん、まさに抹殺されちゃうよと、なるほど、そういうことをその例えば裁判に弾劾だとか何とかって言っても、ね、うん、一切恐れないと、うん、最後まで挑戦していく、うん、この挑戦していく姿がね、受けるんです、うんうん、
だからかえってねこの挑戦して弾劾裁判で、うん、田辺さんが例えばそれを免れたということになるとまたもう一つの英雄伝説みたいな、うんうん、そうですね。田辺さんにとってはね、うん、私は何も失うべきものは何もないと思いますよ、うん、新しい伝説を作るんだ、弾劾が成立するのは難しいよね、うん、なかなかね16人とか7人とかが行かないといかなきゃいけないからね、共和党からね。だから3分の2でしょ、はい、あれだから難しいですよね。いや今そのトランプを切り離すと、うん、愛国党を作られるんで、うん、そうすると共和党が半分になってしまうっていう可能性があるんで、うんうん、ここはちょっとトランプをあんまり追い込むことをしないで、うん、時間経って忘れてもらうというふうに、ね、まあ民主党としては中間選挙と、はい、それからまあ次の大統領選への影響をまあ考えてるから、はい、なんとかここで弾劾してもうそれとかできないようにしようとしてるわけですけど、はい、無理じゃない？はいはいはい、うん、そうですね。ただもう 29% のアメリカ人がまだ信じてますから、トランプのことを、はい、小西さんっていうあの、はい、国際政治学者がいるんですけど、はい、その人はテレビでもう完全にトランプ教だと、うん、でトランプ信者がいて、うん、もう洗脳されてるから、うん、ああいう風になったんだっていうのはもうはっきりそういう風に言ってましたけどね、うんうん、はい、信者なんだとあれは、まあ、あの小西さんが洗脳なんて言うけどね、はい、そんなねアメリカ人そのアンポンタンばっかりじゃないですよ、はい、やっぱりトランプが親になったことについての正当な評価をしてて、うん、でそれに対して支持をするというスタンスがあるんじゃないでしょうかね、うんうん、だから日本のメディアはすぐね、はい、気苦しみたいにねトランプを気違い扱いするんだけど、実際に全くね彼のやってきたことの是とする部分を見ていけばね、うん、多くのやっぱりアメリカ人の40数パーセントよく7000数百万人が支持したとか、そうそう、なんか分かりますよね、はい、これはどっちでもいいんだけど、はい、どっちでもいいんで日本にとってみればね、うん、それでまあ票数はすごいですね。アメリカのメディアでも、はい、それを受けた日本のメディアでも、はい、そういう報道は全然しないからね、はいはいはい、やっぱり一方的にその、うん、民主党サイドの報道しかしないので、はい、分かんないですよね。あれ本当のところは、どうして日本のメディアはそうなっちゃうんでしょうか。あ、だからもっと日本のメディアはね、本当はその両方を取材してね、はい、やってほしいんだけど、はい、そういう力がないね。そうですね。もうそのアメリカのメインストリームメディアの報道をそのまま受けて書いてるだけだからね、はい、そうじゃないんじゃないかと、はい、もっと自分で取材してみてほしいよね。結構特派員をあんだけたくさん送ってるんだったらね、はい、うん、日本のメディアこそ面白い記事を書けますよね。そういうの書けますよね、はい、そう、本当だったらね、合わせ技でね、そうなんですよ、うん、なんかねアメリカの方が寸法正常一致と正常一本やりで言ってるみたいな、ね、うん、やっぱねタッチバックもあるしね、世の中もあるし顔面記事もあるんだと日本のメディアはそういうかいろんな角度からね、はい、まあ、例えば性愛についてと同じような視点で書けるはずなんですよ、うん、やっぱり日本のメディアが一番ね、うん、アメリカの現実というものをね、うん、こう俯瞰して見てるなという評価をいただける、はい、絶好のチャンスなんだけど、はい、やらないんだよね、うん、ニューヨークタイムズがワシントンポストが、うん、これ追従してやってるんです、うん、そうなんですよ、それだけですからね、そこだけですからね、そうなんですよ、まあ、フォックスとかいろいろあったわけですけれども、うん、はい、ということで、今日はあとこれです、花さんちょっと説明を、ね、していただけたらと思うんですけど、これね、最近ね、はい、僕のかつての、一緒に働いた部下だった柳沢武史君っていうのがね、はい、2016年の週刊文春っていうのをノフィクションで書いたんですよ、はい、僕がいた時代とそれから今新谷が一生懸命やってた時代、はい、それと今の時代を書いて、はい、週刊文春の、はい、で僕はもうものすごいいい役でね、はい、なんかおもはゆうようなもんなんですけど、ただね、はい、めちゃくちゃ面白いんですよ、面白いです。それで、ここにも出てくる後に副社長になった西川君が言ってたんだけど、あの時代のね、うん、やっぱりその雰囲気をですねよく伝えてると、はい、でそういうものはその、うん、死んじゃえばみんなが関係者死んでは分からないんだけど、うん、こういうふうに活字に残るとですね、はい、非常にいいというんですね、うん、これぜひですね、はい、読んでいただきたいと思います。そうですね、はい、本当に和田君もね、はい、面白い、読みました、はい、アマゾンでポッと出てきたんで、あ、すぐ注文したんですよ。ありがとうございます。で熱いんですけど、うん、すぐ読めます、ね、すぐ読めます、ね、文章うまいですから、ね、柳さんめちゃくちゃうまいです、はい、天才柳さんと僕は言ってたぐらいで、はい、僕の周りにどんどん天才が来ちゃうから、はい、監督とかねそう私は技の方もいやいや違いますよ申し訳ございません、もう天才が集まっちゃうんですよ、うん、はい、本当に、はい、だからもう非常に楽なんですけど。